10キロほど走って道の駅によるとなんとパンクです。本当に久しぶりのパンクでちょっとびっくり。パンク修理が終わって1時間ほどして道の駅を出発、登っては下り、また登っては下りの繰り返しです。頑張って千頭駅に到着。なんと駅には機関車トーマスの仲間たちが、トーマスフェアやってるらしい。千頭駅は大井川鉄道の SL の終着点で、さらにこの先へ登山鉄道が通っている駅です。鉄道ファンに加えてトーマスファンの子供を連れた家族連れで賑わっていました。上りはさらに厳しくなって、上っては下るパターンが続きます。さらに繰り返しトンネルが現れる。おととい落車したのと同じようなトンネルが続くんです。上りの時はゆっくりと、下りはさらに怖いので歩道を押して歩きました。歩く足も滑りそう、とにかく怖い。次にやってきたのが雨です。朝の天気予報で山沿いは雷雨って言ってたんですが、2度にわたって雨宿りを余儀なくされました。雨宿りと言ったって家はないんで、木陰の雨宿りです。そして予約していた民宿に到着。考えてた到着ずるいに随分遅くなっちゃいました。この道、自転車にとって実に難度でありました。